びかせて、おっとでかいフロントサイド360、10ナンバー55番平田正也選手。さあ、多くの選手がね、持ち技、ね、何を打てるかとチェックしているような、そんな公開練習、この時間帯になっていますが、ビブナンバー4番、こちらも女性の選手です。女性、吉沢コズモ選手。いや、おっと、大丈夫ですか？おっと、ブルーフラッグ上がりました。青が上がった。安全確認、青。さあ、ネクストライダー、ビブナンバー21番、藤森由美。お、女性。わしことわし。おお、高い。いいですね。ああ、ドキドキしたな、近くで見ると。失礼しました。奥さん。手に踏んじゃった。ごめんなさい。ごめんなさい。来ないな。さあ、この時間帯になりますと、そろそろ、選手のみんなが2本公開練習飛んだがる時間帯でしょうか。今度も女性じゃないか。現在時刻は10時10分ぐらいですかね。そして42番の選手ですか。おお、でかい。うわ、バックサイドのああ、すげえ。赤、ちょっと危険か。東優太選手。あ、男だった。さっきも超でかいバックワン